を決めております。ぜひもし、ね、一緒に踊りたいな、北海道行きたいなという方がいらっしゃいましたら、代表の許可も、ね、いただいた上で ご参加いただけたらなと思っておりますので、ぜひ、ね、全国にこのさよさこいが広まって、ね、ちょっと破滅腕損傷で松葉杖などね、松葉杖を利用の方でも、まだね、あのお医者さんのね、療育許可が出ていないので、松葉杖でも踊れるよというこのさよさこいが広めていきたいなと。最後まで頑張って。
よさこい一座でした。ありがとうございます。